では11月8日ですね。昨晩7日の夜はリセちゃんと過ごして終わりましたけど、今日からねちょっとこんにちはゴリッゴリにコミ進めていかないとね。あー直人くんか。まあでもちょっと直人くん強化月間にするからね。で、あとアダッツァン見つけたらもうアダッツァンには積極的に。ただあの人夜の商店街でコミュ進めることもできるから、まあ第一優先は仲間かっこ直人くんやな。で辞典がアダッツァン、早く奈々子ちゃんの、そうやな、奈々ちゃんの救出かなり早かったやん。ことが起きてすぐ次の日やったからだいぶ猶予はあると思うのよね。ナオトは妙なカードを送りつけられている。送っていった方がいいのかもしれない。送っていくやんな。めっちゃ怒ってるけど、顔めっちゃ怒ってる。大丈夫？あ、お願いするらしいわ。まあ、と思ったわ。これ僕の下駄箱の中に入っていました。ナオトは手に一通の封書を持っている。まあ果たし状、ラブレター、カードとか、まあカードと関係がやんな。多分これめっちゃ嫌がると思うねやんか。はい、僕も一瞬そうかと思ったんですが、どうやら違うみたいです。ここに差出人の名前があるので。ナオトは興味深げに封書を眺めている。差出人は女性ですね。ご丁寧に学歴、それラブレターじゃないの。ハート型のシールで封をしてあるところを見ると何かの依頼とも考えにくい。つまり読む必要がないようです。すみません、くだらないことに時間を取られてしまって。こんな時に封書なんて紛らわしい。まあでも直人くん女の子やからね。まあ女の子やから女の子にラブレターをもらっても困っちゃうよね。そっち方面でノーマルなのであればね。読まないのか、男からなら読むのか。その手紙はどうする。手紙はどうするかな。さすがに校内で処分するわけにはいきませんからね。家に帰ってからシュレッダーにかけますよ。ナオトはあっさり言い切った。無視すんの。相手が女性だろうと男性だろうと僕は何も答える気はありません。僕は恋愛事なんかに構ってる暇はない。鳴神さん、そんなことないんですよ。私彼女欲しいね今な。僕のことをよく知りもしないのに好きとかおかしいですよ。まあね、わからんでもないけど、なんか先輩、自分が全く好きじゃない人に好意を寄せられると、そのあれね、男女としての好意ね、寄せられるとなんか気持ち悪って思っちゃうタイプやから。いやなんかその好意の寄せ方もさ、なんかすごい距離感分かってない人たまにいるんやって。男子女子ともにね、なんかもういきなりこう付き合っているかのような振る舞いをするような男性とかもいるわけよね。ゾッとするよね。それじゃあ行きましょうか。それじゃあまた。あ、家庭教師のバイトね。行こう行こう行こう。もうちょっとコミュ大事やから。あ、ナナちゃんおらんねやわ。ちょっと野菜の収穫だけしていっていい？よし、じゃあ家庭教師のアルバイト行くか。週の勉強を見た。こんな感じかな。同じ意味の文になるよう、He is good at、 わかりやすいように工夫して教えた。すごい量の参考書やな、しかしこれ。危ないで、地震の時これ。
先生、外国人は物を考えるときも自分ところの言語で考えてるんですよね。変なの。そう、あ、でもこれさ、思うんやけど、この方言がある地域に住んでる人も言えるよね。あの、方言のない人からしたら、そんな、なんやろ、方言を使わずに喋らないといけない時も頭の中では方言で考えてんだよね。でも口に出す時はちゃんと方言を抜いた言葉で喋るっていう、よく考えたら変なの。シューは肩をすくめている。今度学校で創立記念祭があるんですよ。で、クラスで出し物やることになって、女子とか騒いでて、はあ、まあ輪に入れないはちょっとなんかかわいそうな言い方やから、めんどくさい。すごくね、全員バカですよ。そういう時期だ。いやもう、シュウくんに楽しもうとする気持ちがなければそれは全然楽しくないやろうしね。でもほんまにそんなことだけに時間使えるのってシュウくんぐらいの年齢の時しかないからもったいないなとは思うけど、まあまあそういう時期でしょうね。こういう子もいたもんね。え？先生も前はそう思ってて今はそう思わないってこと？そんなものかな。シュウは首をひねっている。学校はそんなだし、家に帰ればお母さんがいるし、あなたは優秀なんだから、あなたなら一番取れるから、お母さんあなたが自慢なの、自慢の子供なの。でも僕は、シュウは苦しそうな顔をしている。先生はお金もらえるからここに来てるんだよね。これさ、さすがに一番下よな。僕は頼んでないんですよ。言葉とは裏腹にシュウは嬉しそうだ。あのペルソナを強くするために来てます。今まで学校と家しかなかったんで、先生来るの結構楽しみです。さあ、でもシュウくんぐらいの感じやったら、あれやね、だいぶ年上の人と話す方が楽しいかもね。どうやらシュウに心を開かれているようだ。シュウとの仲がまた少し深まった気がした。シュウくん大人の中に混じったら、バイトしたら、バイト、あかん？もう少し教えてもらえますか？いいですよ、私天才なので。次回割のいいバイトやで。忙しいな、畳みかけてるわ。あ、会っちゃったね。え、今日暇だったら付き合わない？え、どうしよう。いや、ちょ、直人くん忙しいんだけどな、何月までごちゃごちゃやれるんやろ。どうしよう。いや、セーブしときゃよかったな。これ直人くんがいない可能性もあるからな。直人くんとコミュ進めようと思っても、どうしよう。ギャースまだわからない。いや大丈夫、誘える。これ言いに来るってことは放課後暇なんでしょ。ナオトくんいなかったら遊ぶとかできるでしょ。いるいる、あ、いるわ。ごめんね、ちょっと今日はこっち進めないと飽きませんので。あ、変わらないんだって。わー、こういう場合はどうしよう。いや、なんか夜に商店街うろついててくれたら、夜に商店街うろついてくれたらそこで喋ってでいいんよね。どうやろ、ちょっと待って、まずじゃあちょっと待って、あだちゃん見に行こう。いないわ。はい、あー、マリーもいるな。忘れてたな、この子のこと。あ、
マリーと過ごそう。いやでもこの子のコミも大事やと思うな。どう考えてもストーリーに食い込んでるもん。ひとまず落ち着ける場所でマリーの話を聞くことにした。無言のままのマリーを連れてここまでやってきた。ねえ、イルカみたい。イルカ出して3つ数えるからその間にイルカね。わかった。今日のマリーは特に機嫌が悪そうだ。あ、機嫌悪いと無茶言うタイプなんや。うっざ。つまんない。イルカまだ？つまんない。頭痛？竹串の様子は？知らない。それ考えたくない。考えなければ頭痛くならないから。マリーはどこが投げやりだ。考えると頭痛くなるの？もういい。もういいよ。思い出すのやめた。調べたって意味ないし、結局何にもわからなかった。諦めるの？しょうがないじゃん。思い出せない。何も思い出せないよ。考えると頭痛くなるし、何か出てきてもすぐに消えちゃうし。あー、花とか知らんかな？なんか。花知ってそう。ほっといてよ。もうやだ、頭痛い。私はただ思い出したいだけなのに。マリーの悲痛な思いが伝わってくる。これコミュレベルなんぼや。8か、結構いってるな。じゃあ次。もういい。次か、次の次ぐらいで。マリーは恋人になるかどうかの選択に迫られると思うんやけど、まあちょっと私の好みじゃないかな、ああいうわがままな感じは。ギリギリまでは付き合うけど、あのわがままな感じはお好みではないな。だってナオトくんがブラブラしてたら、あ、いてるやん。ちょ、今日どうしよう。遊んどくか。いや、病院の清掃もあんねんな、今日な。でも、ちょっと待ってよ。コミュ。病院の清掃は、ランク7か。な、直人くんやな。先輩。はい。文化祭ですけど、すみませんでした。でもあれしか方法がなく、あー、逃げ出したことね。公衆の面前で水着なんて無理ですよ。壇上に立つことさえ恥ずかしいのに、よりにもよってミスコンなんて。これは可愛かったやな。いや多分ね、この子ね、あのお風呂イベントもそうやったけど、普通に可愛いのにね、もったいないよね。先輩。くじ川さんや先輩方もいたし、実は緊張してたな。逃げたのに。それより天城屋旅館の噂は知っていますか？僕らが泊まった夜、どこかの部屋から男性の悲鳴が聞こえたという通報があって。そうか、11月はなんかリセちゃんも文化祭の話してたんよね。やっぱ文化祭の話をするもんなんよね、11月はね。これ受け取ってください。みんなお菓子くれる。でもやっぱり里中さんのお菓子チョイスが一番ひどいな。肉ガムやめてほしいねんけど、気持ち悪ない？肉ガムよこすんねんけど、あの人って。陽介か。今日時間あったら付き合ってくれ。あったらでいいから。あー、この誘い方一番ありがたいわ。一番ありがたい誘い方、これ。ナオトくんの様子見てから陽介いける。あ、来ちゃった。こんにちは。来ちゃった。あ、全員このパターンか。
あ、全員大かかよ立てに来ただけパターンか。よし、じゃあ、あ、完全に直人くんの顔が隠れてる。まあ直人くんで行きましょうか。あ、またこれ、またここ、またラブレター。直人は手に1枚のカードを持っている。まあまたあのカードかやな。はい、間違いありません。え、どっち、またあのカードってどっちの意味？ラブレターってこと？見たところ同じ紙、同じサイズ、差出人の名前もない。ほぼ確実に同じ人物からのものでしょう。ともかく場所を移しましょう。なぜいつも下駄箱に入れる？ナオトと一緒にカードを確認した。カードにはこう書かれている。背景、名探偵殿、君の家からあるものを拝借した。ゲームはすでに始まっている。さあ、君に取り戻せるかな？回答、X より。どうやら白金の屋敷に忍び込んだのと同一人物の仕業のようですね。すぐに薬師寺さんに送って警察に証拠物として提出してもらいます。回答 X、 バカバカしい。こんなことにかまける暇はありませんよ。その通り。何を焦ってる。挑戦から逃げるのか。どれや。焦ってる感じもないしな。あ、怒った。ナオトは腹が立ったようだ。怒った。ちょ、大丈夫？好感度下がる？屋敷に侵入された挙句、こんな挑戦状まで。すべてを警察任せにしては、白金の名誉にも関わることです。あ、もうだから嫌なんです。あなたといるとどうも調子が狂うな。こんな挑戦状なんて子供じみたもの関わりたくないんです。じゃあ私がもろとくわ。けど、それじゃあ悔しいじゃないですか。私がもろとく。私がやる。あ、これはまあ、したでしょうね。当然ですよ。あなたが持ってきたことでもあるし。よろしくお願いします。私がやったろかん？今これ、コミュレベルなんぼや。把握してない。4か。まだまだ頑張らなあかんな。コンセントレート、あー、これな。このさ、使用後に魔法攻撃力とかその物理倍ってさ、微妙なんよな。これ使った後にダウンされ捨てられたら終わりやしね。使い道があんまり。そうと決まれば、1通目のカードをもう一度調べてきます。あそこにきっと何かのヒントがある。ですがもちろん、空いた時間でしかする気はないですが。僕には他にある、あ、そうなん？高校生って暇なんじゃないの？部活してるわけじゃないし。え？とんでもない侮辱、今の。また。え？部活してるわけでもないし、バイトしてるわけでもないんなら、高校生って暇なんじゃないの？あ、家庭教師や。病院の清掃もあんねんな。でも、家庭教師がそろそろ終わりそう。待て、あだっちゃんはいない？いてないな。いたらこの辺ブラブラしてるからな。じゃあ、待ってよ。あ、いけるな。あ、まだ深まらないか。まあ、いっか。行くだけ行くか。ねえねえ、名は体を表すって言うでしょ。まさにそれな植物があるのよ。奇想天外っていうミナブ砂漠の植物は2000年も生きて生涯2枚の葉っぱを伸ばし続けるそうよ。すごいな。砂漠の過酷な環境で2000年も生き続けるなんて、なんだか臨機応変って感じよね。その間ずっと同じ葉が伸び続けるなんて、驚天動地って感じじゃない？でもその溢れる生命力には興味津々。あら、なるかみくん話を聞いてたかしら。あ、実、あ、奇想天外ね。
まあ、いろんな四文字熟語を並べてあの、かく乱するって作戦ね。奇想天外って植物ほんまにあるんやろな。ペルソナの授業ってほんまのこと言ってるし。調べてみよう後で。あら、今日は何のお誘いもなし。あ、雷鳴ってるからか。あ、雨か。そうやね、雨降ってる日ってコミュないからね。はぁ、ちょっと前日大変やったわ。もう黙々とね、ペルソナ作りをしてましたね。マーガレットの依頼でね、なんかちょっとあの任意のペルソナを作れっていう依頼があったので、それを黙々と40分50分ぐらいやってたんちゃうかな。これヤツフサっていうちょっと可愛いのゲットしましたけどね。可愛いやろこれ、狼みたいでしょ。じゃあどうしようかな。土曜日か。特に誰からのお誘いもな。あー、陽介が待ってるけど、じゃあナオト君行くか。暇そうにしてるしね。よし、そろそろ仲が深まりそう。これが出なかった時のね、がっかり感って半端ないよね。うわ、ワンターンお預け。ナオトは2枚のカードを前に考え込んでいる。このカードは白く商店で購入されたもののようです。店主に話を聞いたところ、あなたから聞いた男の要望と一致しました。回答 X、 これを購入したのはあなたにカードを手渡すほんの数日前だとすると、手の込んだ特殊処理を施してあるとも考えにくい。ただかすかな柑橘系の匂いがします。非常に薄いコロンなどが。コロンの匂いがまだ残ってるって相当やな。あ、待って、これあれちゃう、炙り出しちゃう、炙り出し違う？炙り出しじゃない？燃やすって灰にするんですか？中に何か仕込んであるようには。あ、炙り出しでしょ？まさかでも本当に？ほら、あのみかんとかレモンのね、汁でかくって言うやん。小学校の時やったよ。ここからなら先輩の家の方が近いですね。今すぐ確かめに行きましょう。うちガスかな。電気やったらどうしよう。あ、ガスやわ。コンロの火でカードを炙ると焦げた文字が浮かび上がってきた。本当に炙り出しだったのか。あれですよ、ほら、紙に染み込んだ果汁の部分が先に焦げるっていうか。普通しませんよこんなこと、いい年した大人が。盲点よな逆に。それにこの文章、カードにはこう書かれている。赤い顔で手紙むしゃむしゃ。赤い顔で手紙むしゃむしゃ。これってポストのことかな。なるほど。謎謎も得意なんですね。そうなんです、私クイズ王なんで、謎謎謎解き大好きなんで。ポスト、確か商店街にありましたね。あったっけ、ポスト。全く関わりがない。あ、あったわ。言われてみれば、ポストの裏に何か隠してあったようだ。これはまさかおじい様が持ってたのか。なんでこんなもの大事に。え、どうしたん。え、はい、え、な、なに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 、普通のこと言ったんやけど。な、なぜ、そうやるな。なぜか顔は隠している。普通の感想やねんけど。これ、僕がこ、はぁー、探偵バッジです。特に機能とかないんですけど。あー、某コナンみたいな感じの。子供じみた挑戦状、そして盗まれたのがこんな探偵バッジ。怪盗 X の正体が分かってきました。目的、これでも警察に証拠として提出とかしてなかったっけ。きっとこれは僕にとって大事な事件だ。なのにあなたがいなければ解けない謎だった。
いや、解く気もなかったでしょう。ありがとうございます。まあ、解く気なかったが正解やろな。ナオトは珍しく素直な笑顔を見せている。豪華、長いな、あと4個見せないか。最後まで解くべきという気がして、あのできれば。まあ一緒にやろうじゃないの。はい。カンジ君にも声かけるか一応。なんか、そろそろちょっと罪悪感が。あ、家庭教師のアルバイトか。よし、じゃあ家庭教師行くか。ちょっと病院の清掃行かなあかんのにな。ペルソナ作りに忙しくて行けなかったな。これなんですけど。この公式丸暗記してただけだけど、どうしてこれを使うんですか。知らん。公式はもう公式として受け入れい。公式一つに考えることいっぱいあるんですね。編み出した昔の人天才ですね。僕も天才に生まれてくればよかった。いやでも天才は天才で苦労するらしいよ。知らんけど。まあ天才は努力せずしてっていうことやもんな。こうしてこう。え、違うよ。天才だったらこんなに。シュウは肩をすくめている。すみません、今日はちょっと疲れたんで、勉強の残りは次回でいいですか。シュウの顔色が悪い。先生、何か話して。そういえば学校でこの間テレビで見たんだけど、好きな女の子のタイプは学校の話 NG。 これ意外と、これ学校の話嫌そうやん。テレビなんて低俗だわとか言いそうやん。これかな。私がなんか話してって言われた時に、まあとりあえずうんことかおならの話しといたらいいかなって思って、そのレベルで行くならこれかな。ノリで明けすけに語ってみた。なんて言ったやろ。あ、喜んでるやん。っていうかすごく意外。あ、めっちゃ喜んでるやん。よかった、うんことかおならとかの話しなくて。すいません、こんな時間。ありがとうございました。久々にリラックスできた気がします。よかった、うちの兄ちゃん昔おならをしたら一緒にうんちが出ちゃってて、それをすごくお父さんに怒られてたっていう話をするところやったわ。あんな話したらシュウ君に嫌われちゃうよね。なんか話生徒は言うたけど、それはないやろって言われるよね。はい、1万円ゲット。もうペルソナ作りでお金かかるからな。大事やね、お金。あ、今日日曜日か。あ、どうかな。あ、電話も特になしか。なんかさ、休みの日って死神のおばあちゃんに会いに行くっていうのはありやねんけど、ただ死神おばあちゃんのコミュも取り返しつかんと思うねんな。レベルまだコミレベル1とか2やからさ、今から全土日、じゃ土曜日はないんか、今から全日食使ったとして、取り返し使えへんのちゃうかな。どうしよう、とりあえず。ナオトくんで遊ぶか。どうも。あ、先輩どうも。バイクやっぱり便利ですね。この辺りのか、ん?この辺りの方が、この辺りの方か。この辺りの方が皆さん車持ちなの分かる気がします。今ちょうどガソリン入れたところなんで。あ、ま、温泉行くんやね。なんだかゆっくり。でもさ、一緒に入られへんからな。いいですよ。肩こり、高校生で肩こり。いやでも温泉やったらあれかもな、同棲で行く方が楽しいかもな。なんか別々で入ってもなって感じせん。ナオトと二人でやってきた。女湯の方から声が聞こえる。先輩そこにいますか。すごいですよ、こっちは貸し切り状態です。
こんなにのんびりできるなんて、こっちも貸し切りや。ちょっと不安でしたけど来てよかった。眠くなっちゃうなこれ。今なら直人とじっくり話ができそうだ。思い出話はそんなにないよね。未来を語ろう。そうですね、最近少し迷っているというか、その特に何も聞け。うわー、ブーフダイン聞け。これ覚える、全部覚えるな。どうしよう、全部覚え出したぞ。ムドオン、ハマオ、これどっちかでいいかもな。ムドかハマか。私がハマオンは覚えてたはずやから、でいいかな。大丈夫かな、器用貧乏にならんかが心配。なんか弱点はないけど強みもないからね今のところ。こうして平和な日曜日が、ああもうすごいな。これゲーム側も早くコミュ行けって言ってるな。こんにちは。どんどん誘われる。直人君の話が早いよね。ありがとうございます。実は見てもらいたいものがあるんです。では後ほど。直人君コミュがもうどんどん進んでる。本気になればこんだけ進めることができるんだね。ナオトは怪盗 X からの新たな挑戦状を持ってきた。今朝僕の家のポストに入っていたんです。怪盗 X は僕の家まで来ることができる。つまり最初のカードは意図的に鳴神さんに渡したわけです。どうして鳴神さんなんでしょう。リーダーだから。ちゃう、リーダーやと思ったんちゃう。それ犯人が選ぶ基準としては間違ってると思う。本当？ところで今回のカードの内容なんですが、どう思います。カードにはこう書かれている。検事せよ。何これ、だなんとかの雫。それは左下の大きな左下、左下の大きな左下って何？んー、あー、柑橘の炙り出しですが、左下？2回目は左下って書いてあるのに、下の左の左の下、結局は左下ですね。この漢字の中の左下とかじゃなくて？え？意味がわからん、もうこれの。え？選択肢の意味がわからんねんけど、どういう意味これ？左と下が怪しいって何？いや、これは違うと思うねんな。これかこれやな。もしかしてでも左下っていう、わからん。ちょっとわからんわ。左下ではなく左と下。下と左と左と下。漢字部分それぞれ下左左下。あ、ほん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 、土土土をつ土置き下。え、土って岸田。
土手の木の下、とにかくこの土手で一番大きな木を探してみましょう。探し当てた大きな木の下には何かが埋められていたようだ。やっぱりそうだ、懐かしいなこの時計。ナオトの手には子供用にしては大きめのデジタルウォッチが握られている。これちょっとすごいんですよ。探偵7つ道具のうちの1つで強いバックライトが光るんです。あ、なんかそういうセットが売ってたんやね、探偵7つ道具セットみたいな。いざという時に目くらましに使えるから、僕が子供の頃自分で改造したんです。子供の頃からこういうものが好きでした。ぬいぐるみや人形よりロボットや車が好きで、高いところが好きだったので木の上に秘密基地を作ったり、楽しかったな。でも私も兄ちゃんとばっかり遊んでたからそんな感じやったよ。僕はどうして男に生まれてこなかったんでしょうね。男なら生きやすかったのに、好きなことを胸張ってできたんだ。本当おかしいですよね。ナオトが女で嬉しい。男でも女の関係ない。仕方のないことだ。嬉しいかな。ナオトくんと付き合おうとしてるからな。ナオトくんと付き合おうとしてるからな。わからんな、これは。別に何もいいことなんてありませんよ。ナオトは激しく動揺している。難しいな、今のジェンダーレスの時代なら真ん中かもしれんけど、このゲームジェンダーレスどうやら反映してないから、これでよかったんちゃうかな。いつも僕が子供だということ思い知らされるっていうか。まあ、なるかみくんはなんか、大人っていうよりも、ぼーっとしてるだけだよな。この子、ぼーっとしてるよな。なるかみくんって。大人じゃないよな、決して多分。ぼやーっとしてるから、いらんこと言わんだけなんやと思うねんな。どんどん覚える。これの、小気候の上位互換か。ほな、これやな。これ助かるよね。なんだか僕ばっかり喋ってますね。たまにはあなたの話も聞かせてください。子供の頃どんな風だったかとか。4人兄弟でな、兄ちゃん2人でな、姉ちゃん1人おんねん。すごいで。じゃあアイスクリームなんて一発でなくなるからな、だいたい6本いるやろ。で、兄弟4人でガーって取って、あと残り2本なんてもう戦いやん。だからお父さんとお母さんが、じゃあ私らが食べるわって言って食べるから、6本入りのアイスクリームなんて1日でなくなっちゃうから、もったいないって言ってあんまり買ってもらえなかった幼少期を過ごしました。そんな話はどう？では11月15日です。あー、またや。すごいわ、人気者って大変だね。天城さんか、今日空いてるって。あ、よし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 、オッケーオッケー、その誘い方オッケーよ。ちょっと、ナオトくんチェックさして、ナオトくんチェック。ナオトくんチェックしてからでしょ。天城さんと過ごすか。ごめんね、カンジくんもいなかったんだ。で、ナオトくんは、今日の夜、その辺ぶらついてないかにかける。お参りをしたいというユキコに連れられてやってきた。時々時間見つけて来てるの。静かで気持ちいいから。中井さんたちとお参りもするよ。大切なお客さんが来る前なんかにね。毎年の初詣もここ、受験のお守りもここだったな。この町を出たらここにももう来られなくなるね。え？まあ帰ってこないの。別に盆と正月帰ってきたらええやん、大型連休と。だって、親にも顔向けできないし。え、飛び出す感じで出ていくの？
ユキコは寂しそうだ。あれ、ユキちゃん。あら。笠井さんどうしてここに。酒屋さんに注文ついでにちょっと休憩。ああ、ユキちゃんにバレちゃった。やだ、別に言いつけたりなんか。冗談よ。あ、そちらもしかして噂の、噂の？あら、料理の勉強の甲斐あってついに止めちゃったわけね。噂の？あ、急に料理とか始めたから好きな人できたって思われたってこと？そやな、バレンタインの時期とか台所でチョコレート作ったら家族が噂するもんな。ユキちゃん顔真っ赤よ。じゃ邪魔者は消えるわね。もうごめんね。さっきの人はうちの中井さんなの。中井さんたちなんか勘違いしてて、ほんとごめんね。え？同じ意味やな。同じ意味なら天城さんはこっちの方が好きなはず。もうやだ、鳴上くんまでそんな冗談。ユキコは多分どっちも一緒やろな。喜んだやろな。さっきの笠井さんとかね、中井さんたちや板前さんたちが料理教えてくれてるの。一人でやるって言い張ってたけど失敗続きで火傷とかしちゃってさ。教えさせてくれって言われちゃった。普通は逆でしょ。私のために休憩時間潰して教えてくれて、なんか優しくて。一度割と成功した時なんてみんな集まって味見して褒めてくれて、なんていうか嬉しかったな。家飛び出すためにやってるなんて言えないな。それに私には学校の仲間もいる。結構私幸せ者だよね。私ね、みんなのためにも頑張ろうって思う。でもそんな人たちを金繰り捨てて町から出ていこうとしてるんやな。天城さん、でも私、あ、言ってる、あんな優しい人たちを裏切って出ていこうとしてる。でも仕方ないよね。ちゃんと話せば分かってくれるって。バイバイ。10年待ってくれって言って、10年外で遊ばして、10年後に帰ってくるから、それでいいと思う。あかんの？シュウくんのアルバイトは、あ、くも、あ、曇りか。曇りならコミュできるかな。シュウくんのアルバイトは割がいいよな。1万円ももらえるなんて。曇りってコミュあったっけ？あるわ。ナオトくんな、上がらんのよね、ランクが。もうしゃあないか。でも夜の時間でナオトくんがブラブラしてる日があれば、え、どうしよう。その方がいっか。一回無駄になっちゃうもんな。今その夜ね、やることがだいぶないのよ私。もう自分のステータスもいっぱいいっぱいやから。だから夜にブラブラしてる人がいたら、まあ、それはそれでいいんやけど、寛治くん行こっかな。寛治くん最近遊んでない。先輩。うん、そうやな。寛治くんはちょいちょい好感度上がるようなことはあったけど、全然遊んでないから。あ、そういえばこんなん前、そうやな、寛治くんと遊んだの前すぎてイベント忘れてたわ。そうやわそうやわ。あのぬいぐるみの子ね、ぬいぐるみをなくしちゃったってやつね。で、寛治くんが作ったるわって言って今日に至るわけね。文句言うなよ。うん、幹事が渡したのはウサギの編みぐるみのようだ。服とリボンと帽子と傘がついてる。すごい丁寧な仕事。ものすごく凝ってる。すごーい。おじいちゃん、お兄ちゃん、これすごいね。どこで買ったの？
作ったんやで。だって僕も欲しい。お前にも優しい、優しい服と靴とキャップとサッカーボールがついている。ものすごく凝っている。これ僕の？ありがとう。ねえ、どこで買ったの？いや、え？いいかな、このおじちゃんが作った。うわ、何ぶっちゃけてるんすか、あんた。いいやん、これ作ってすごいやんな。悪いかよ、気色悪いってんなら返し。すげえ、かっこいいね。ねえ、また違うの作ってくれる？僕のお母さんね、こういうの大好きなんだよ。うん、約束だよ。じゃあ僕、これサナちゃんにあげてくる。ありがとう、おじちゃん。いいやんな、かっこいいだとよ。いや、すごい。下よう言わんわ、調子に乗るななんて。無駄なスキルっすよ。無駄なことなんてないよ。将来カンジ君が結婚して子供ができてさ、子供のなんか入学準備のもの全部作ってあげたら喜ぶと思うよ。けどまあ悪くねっすね。普通にね、お裁縫の先生とかハンドメイドで生計立てるのもありじゃない。ありがとうか、こんなくだらねえことなのによ。照れたように笑うカンジの顔がいつもより大人びて見えた。カンジとの絆がまた少し深まった気がした。いいやん、私とさ、オンラインショップ作るか、ホームページ頑張って私勉強して作ろっか、漢字ストア作る？ねえねえねえ、漢字くんのさ、ハンドメイドのさ、ぬいぐるみとかを販売するサイト作ろうや。ここいいとこっすね。風が下とは違うっていうか、今日まで思ったことなかったぜ。じゃあまた。あれ、漢字くんのオンラインストア作るっていう話は流れた？私だけか？これは金に、あ？これは金になるぞって思ったのは、あ、通販の荷物ね。よしよしよし、前日の夜は直人くんとたわいもない話をして終わりましたよ。オッケーオッケー、これでコミュランクアップや。なんか雲分厚いな。明日からまた天気崩れるらしいっすよ。あー、この辺があれやな、多分ナナちゃん救出最終日らへんやな、きっと。え、もしかしてまた霧？勘弁してよ、もう。遅くまで自習して帰りが暗い日とか、ほんと怪我するっての。そこまで暗い？なら明日から先輩、俺と一緒に帰りましょうよ。くどいてる、朝からくどいてる。朝の登校一緒に来てるだけでも十分やのに。あー、やる気出ないな。みんなもね、気をつけなさいね。見極めを誤ると不幸よ。ほんと、結婚って焦っちゃダメ。若いとね、わからないのよ。間違えてからじゃないとね。はぁ、ビール飲んじゃいたいな。そう、結婚とビールといえばね、ブライダルって言葉の語源にお酒が関係あるのよ。そうね、花村くんわかるかしら。ブライダル、ブライダルの語源？まあ、でも、え？ワインかな？ビールかな？いや、なんか、ビール、ブリューって言うやん。ブリューって書いてるやん、ビールに。ビールかな？わ、合ってたわ。やっぱそれのこと？ BROW ってなんかそういうスペルのやつ書いてるよね、ビールにね。結婚生活なんてビールでも飲まないとやってられないのよ。中山のやつ、数学関係ねえじゃねえか。悪い、聞いてなかったからマジで助かったよ。俺ばっかボケっとしちまってさ。
さあ、今日の昼休みガチャは直人くんやわ。こんにちは。もうこれは行くしかないな。ありがとうございます。これはもう直人くんもやる気満々やな。もう分かってるんやろな、自分でやろなって僕ですやんって分かってんやろな、もうこの態度じゃなかったらおかしいもん。どて、直人は何かを思い悩んでいるようだ。実は少し前からおじい様と連絡が取れないんです。怪盗 X が盗んだであろうものの件が確認しておきたいことがあったんですが、知人の危篤で渡米することになったと秘書の薬師寺さんから留守電が入っていたんです。それ以降おじい様にも薬師寺さんにも携帯がつながらなくって。いえ、今は気にしても仕方ないですね。あの二人ならきっと大丈夫だと思います。それより今朝ポストに入っていた新しい挑戦状です。カードにはこう書かれていた。樹海に金捨て、家以下に鈍るか、マイナス2回。言葉通りに取ろうとすると、樹海に金を捨てて白金の亀にそぐわぬよう鈍るか、あるいはマイナス2回。当然ですが意味がわかりません。マイナス2回が重要そうですが、2回を引くってある、あれやな、タヌキ言葉みたいなことやんな。タヌキの絵が書いてあるから、タを抜くみたいな、そういうこと?2回を。そうか、文章から2回を。ナオトの目が輝いている。樹海に金捨て、家以下に鈍るかの部分から2回を引くと、わからん。わからん、わからん。ちょっと待って。多分、ジュネスって言いたんやろな。ジュネス。ああ。ジュネス。ジュネス。ジュネスって。え。にる。ぶ。じゅ。ジュネステーブル。あ、ジュネステーブルね。はいはいはい。ごめん、私、ほんまに役立たんな。ジュネスフードコート。テーブルの裏側に何かが貼り付けてあった。やっぱりこれか。ナオトの手には太めの万年筆が握られている。これも僕が作った探偵七つ道具の一つです。何、隠しカメラでも入ってんの？普通の万年筆としても使えますが、ペンライトと小型望遠鏡にもなるんです。いつの間にかなくしたと思ってたのに、おじい様が持ってたなんて。僕もおじい様も物を捨てるのが苦手なんです。この万年筆を握ってた頃、僕はただ探偵に憧れるだけの子供でした。男だとか女だとか、そんなこと考えもしなかった。他者と比較して自分を測れるほど周囲に人がいなかったってのもあるんですが、その友達いなかったんです。子供の頃から浮いてましたから。でもどうしてだろう、一人でいた時より今の方がずっと不安な気持ちになるんです。あなたや皆さんと一緒にいると自分が変わってしまいそうで。でもそういうこと感じたことはあるよね。私もめっちゃちっちゃい時あったかもしれん。大きくなったらなんか今の自分じゃなくなるのかなって思ったけど、
何年かその状態で過ごした時に、あ、何にも変わらんなって気づいてあ、三つ子の魂100までとは言うたもんやなっていうのに気づいてからは声もなしやけどね。一緒やって。そう、ちょっと気づくの遅いんやって、ただそれだけ。変わりたい気持ちと以前のままでいたい気持ちとごちゃごちゃで怖いです。ナオトが今までになく小さく見える。まあ、考え方とかね、行動指南的なものは変わるかもしれないけど、変わらんよ。鳴神さんはそういう気持ちになったことありますか？そう、今言った通りよ。何も変わらんなって。じゃあまた。あ、家庭教師のアルバイトか。病院の清掃もある。でもね、家庭教師の方がお金がねいいんですよね。よし、来たぞ。ランク上がるぞ。ですけど、ここテストに出る？出るなら覚える方法知りたいんですけど。それは知らん。先生言わんか、ここテストに出るよって。わかりやすいように工夫して教えた。テスト迫ってきたから、今回範囲が広くて、まあ今回もトップですけど、負けないし絶対。言葉とは裏腹に、シュウは不安そうな顔をしている。先生。ねえ先生、成績が良くてスポーツもできて、話が面白くて頭もいい、あ、じゃあ顔もいい、そういう、あたしちゃーん。ああるー。先生、自分のこと？すごい自信ですね。そらそうよ。羨ましい。思うだけなら自由ですからね。周りの評価はさておき。最近夢を見るんです。電車に乗ってる夢。どんどんスピードは上がっていくけど行き先はわからない。ドアがないから降りられない。なのに後ろの車両から誰かが来るんだ。ドアの音と足音がして。誰かわからないけどすごく怖いな、その夢。なんかに追い詰められてるっていう潜在的なあれじゃないの。その夢を見るたびに一両ずつ近づいてくる。猿夢みたい。え、こっちかわいそうなんだ、言ったら泣いちゃうかもしれん。それ猿夢っていうやつと似ててとかで夜寝られへんくなる。寝るときぐらい休みたいんだ、解放されたいのに。シュウの顔色が悪いようだ。一番じゃない僕は。シュウは思い詰めた表情をしている。どれやろう。悩みを聞く。難しいな。悩みを聞くかこれやと思うな。私に対してはめちゃくちゃ心開いてるから、私からの言葉を待ってると思う。シュウくんはもう少しで洗脳完了やと思うわ。今日はゆっくり寝られる気がします。それじゃ。1万円、よし、1万円を握って私は家に帰る。いや、雨か。さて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 、そろそろ真夜中テレビを今日は見ないとねっていう日が近いんじゃないかな。まだか。シュウくんのアルバイトに行くことができるので行ってきましょうか。今、あれ、もうそろそろでもこの子、先生、そろそろレベル10じゃない？その今日は、は？シュ、シュ、シュ！
今学校から電話で、シュウ、ねえ嘘よね、シュウあんた嘘よね、なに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 、シュウねえシュウあんた嘘じゃない、なに、シュ、先生ごめん、今日は帰ってください。え、ごめんなさい。シュウの声は震えている。え、シュウねえどういうことなの、お母さんあんたを、先生帰って、帰って、なになに、今日は帰った方がいいようだ。え、シュウに何があったのだろう。土曜日でこの空気か。明日の日曜日、シュウくん、家庭地獄やな。